はい、今回は成婚率というものに対して、お話ししていきたいと思います。結婚相談所ではこの成婚率っていうのは結構どこの相談所もしくは連盟も非常に重要にしているデータで、いわゆる成婚大会、結婚して、この結婚相談所に出ていかれる方の率っていうのはどれぐらいなのかということを、参考数値化にしているものでございます。これが一体何なのかということをまた今お伝えしていきたいと思います。はい。もちろん成婚率というぐらいなので、我々の結婚相談所に、登録されている方が一体どれぐらいの割合で結婚していると。いろいろ結構データ、それぞれの相談所のですね、ホームページとか見させていただくんですが、まちまちなんですが、だいたいこれぐらいからこれぐらいまで書かれているところが多いのかなと思いますが、20% から 50%、皆さん率直に多いと思うか少ないと思うか。5人に1人は結婚相談所のデータの中でしている。2人に1人している。それを考えると、2人に1人できたら多いのか、それより少ないのかとわかんないですけども、こういうデータでですね、これって一体何っていう、そもそも。で結婚率っていうのは、成婚率ですね。成婚率っていうのは、一応業界ルール的なものがあって、退会者、割ることの結婚を理由に退会した人、ややこしいですすいません。正確に言うとこういうことなんです。退会者、総数ですね。こっちは総数。退会やめていく人割ることの結婚を理由に退会した方ですね。いいのかな。逆か。すみません、逆です。テレゴでした。すみません。結婚理由に退会した人も割ることの退会者ですね。じゃないとパーセンテージじゃないですね。ごめんなさい。逆になります。一応こういう形の定義が成婚率というふうに一応定義上されている。この図式実際多分成婚率の下の方に隅っこに数式として書かれているケース結構ありますので、ぜひ見る方。要は何かというと、なんでこの結婚した人を割ることの退会者じゃないのと、結婚したじゃない、成婚者、ここで成婚した人の退会者じゃないのっていうと、数字を上げるためだと僕は思ってますけど、実際は結婚を理由に退会した人、この人たちって何なのかと。もちろん婚活、結婚相談で活動して成婚した方、これも入りますよね。当たり前ですけど。皆さん多分これとこれ割っただけじゃないのっていう意見が多いかもしれないですけど、これ成婚じゃなくても、例えばこれ以外のところで、よそでですよね、他で結婚を決めると。これも要は数字にない。結婚を理由に退会してもらって、別にうちの中で、もちろんだからこれだけで言うと、別にここで出会えなくて他の一般のところで出会えた人たちが結局この活動に生きてないのかっていうと、同じ活動なんだからインクルードされてしかるべきじゃないかっていうことで多分書いてると思うので、あながち別にここで出会って結婚したからって本来の目的を達成されてて、本来の目的を達成された人っていう言い方、結婚の目的を果たされた方を退会者で割ると 20% から 50% ぐらい大体どこに出ているということなんですね。こういうのを参考に入られる方非常に多いと思います。皆さんこれを今どう感じ
感じたが、私も別にこれを悪く言うつもりもよく言うつもりもないんですけど、こういうのが成功率だということをまず頭の中に入れといていただきたいというふうに思います。計算なで成功率があるので、これですね。離婚率、こちらの方もやっぱり気になるところですよねと。でちょっとこっちの成婚と離婚という意味で、考えたと。ただ離婚率って正直、結婚相談所っていうのは成婚して結婚をしておめでとうございますと言って先のことって、データをなかなか取ってないんですね。次我々は目的にするのは結婚させていくということが目的なので、どうしてもその後離婚したかしてないかっていうのは終えてないのが現在の結婚相談所の業界的には終えてないっていうふうに思っています。この推移っていうのは一応これは一般的な世の中の離婚率の推移、単純にそうですね、上がってます、単純に5%ぐらいから今25%、ごめんなさい、もうあんまり僕これ重要なデータみたいで、今数字出してないんですけど、要は年々増えてますよと。これは今離婚やっぱり昨今周り見ててもそうだと思うんですけど、昔に比べてどんどん離婚率が上昇している。で、私が言いたいのはこの 25% 上昇しているのが重要かというと、もちろんね、どんどん離婚率が高くなるということは非常にいいことではないと思うんですけど、これはあまりちょっと今回ごとにさせていただいて、離婚している人たちの全体の割合で40% を占めている期間なんですね。期間という言い方がですね。40% 以上占めている年月。要は結婚してから何年の間に離婚するのが全体の離婚の中の 40% でしょ。これ皆さん分かりますか？答え出してるんですけど5年なんです。5年間要は結婚を継続できなかったカップルが全体の 40%、離婚全部をした人たちの 40% 占めているところですね。これ結構電話的にはすごく僕は重要視していて、要はこの成婚大会をしている人たちも当然この離婚する方が何人か出てくるんですけど、そのうちの 40% は5年以内と。でうちの相談所ってまだ全然、まだ現在で、立ち上げて半年しか経ってないので、とても5年って追えないんですけど、私は逆に言えばうちの結婚相談所のですね、5年、成婚大会される人たちの5年結婚継続率っていうのを今後データとして出していこうと思ってですね、弊社は成婚率何%ですよというよりは、弊社の成婚大会された方、成婚大会された方は5年間でどれぐらい継続しているかということを歌っていけるような相談所にしていきたいというふうに思っているんですね。要は 40% 以外、60% の方以外はかなりやっぱり5年以上、6年以上から生涯を通して、そのため離婚はしているんでしょうけど、確率は圧倒的に5年以内に離別することが多いので、実際ここで成婚された方々は5年以内に要は離婚していかない相談所を目標に、頑張って僕は活動していきたいと思ってますし、そのためには前回、動画で出させていただいたと思うんですが、実際問題自分のやはりベストパートナーをちゃんと見つけていかないといけないということですね。性格が合わないのに、ちょっと違う要素で、いいから結婚しましたというのは、非常にこっちの方に向いていく可能性がいっぱいあるので、結果、離婚したから悪いというわけではなくて、誰もが結婚するときに離婚をしたいと思っている方がいないので、だったら離婚しないような相手を見つけるために成功になるような活動をしていきましょうというのが、我々の考
ぜひですね、これを心に持ちつつ活動していただけると、非常に、有効なのかなと思いますので、参考にしてください。